今、食品業界の人手不足が深刻化。ある調査では 75% 以上の人が人手不足と回答。そんな食品業界で注目されているのがロボットの導入。今回は進化するロボットの世界に迫ります。これが未来の新常識、教えてスタートアップ。我々が謎の抜擢という、なんでやろね、まあ、藤本君は分かりますけどね。あ、言っても一応、はい、東大工学部出て芸人やってるんですけども、ね、ケンさんは味覚糖のさつおきってあるでしょ、はい、さつまいものチップス、はいはい、あれの工場で働いてたんですよ。ちょっと形が悪いやつとかをこう取っていくっていうね。その頃学生時代やから、はい、ずっと腹減ってたから、僕この揚げたての真っ黒焦げのやつ毎日グーッと食ってました。でもそういう風にもう手作業でねやられてたんですよね、ケンさんの場合はね。でもロボットを導入しようという企業も出てきているっていう。厳密に言うとすごく一部なんですね、うん、全然私調べですけれども、もう 1% いってないと思いますね。まあ、イメージで言うとこんな感じ。いやもう、ほぼほぼ人ですよね。はい、なぜロボットを導入する企業が増えないのか。で、まあ、一言で言うとペケペケ性が足りない。まあ言うたら恋愛感情とか言うんですよね。性になってないんです。恋愛感情性、恋愛感情性めちゃめちゃ詰め込みましたね。いんです。恋愛感情を結構ベースに物事が進んでったりしません？正解は、はい、汎用性です。汎用性。お弁当とかで言うと、まあなんかもう本当に彩り豊かにいろんなおかずがこう乗ってるじゃないですか、はい、形も一つ一つ違う。これをこう何でもつかめますよと、こういう融通が全く効かない。一定のこの同じ豆をこうつまんでこうコンビニやるのとかめっちゃできるんやろけど。なるほど。お箸でつまむにしてもどのぐらい力入れるかが変わってくるわけですね。そこで開発されたのが手です。手、はい、手の中にカメラがありまして、表面がちょっと柔らかいんで、柔らかいですね。この黒い点がちょっとだけ動くんですよね。その動きを捉えて力の情報がどれぐらいかかっているのかっていうのを推定してます。横に流れてたらこうピュッて、ね、赤い線で、はい、それだけじゃなくて、はい、もう一画面、触っていただくとこのピンク色の分布みたいなのがこうちょっと動いて見えるじゃないですか、はいはいはい、これは今持ったものがこう滑ってるかどうですかっていうのを捉まえてるんですね。ピンクが発生すると滑ってる、滑ってるちょっと滑ってるよみたいな。僕真っピンクですね、僕は。あ、まあ、滑ってるんですか。滑ってるよずっと。いや手しか見えないですよ。いや俺もう人生ずっとうっすら滑ってるから。一品一用のものとかでも、まあ、掴めたりとかですね。うわ、力加減難しいですよね。そうですね、実はこれ鮭とツナっていうのを手入れた瞬間にラベルを見て、はい、分けるんですか。あ、これ鮭だなとかこっちツナだなって仕分けを勝手にやってるんですよ。うわすげー、はい、でもこれに関しては人よりも見えるんじゃない、こっちの方が。そうですよ ね。こういう話になってくるともう触覚の域を超えて、はい、視触覚といいますか、はい、目も見えるし触覚も取れますよっていうような、はいはい、ここにもう視覚が内蔵されているという、完全にこう人を超えてる技術ですよね。超えてるわ。ここでケンさん対フィンガービジョン。はい、ふざけんのはやめてください。いや、ふざけてないですよ。いや、ケンさんの手にもありますよ。はい、スタッフの方が手書きで作ってくれた目がついております。いや、ほんまにスタッフの、ありがとうございます。スタッフさん、自分の目の代わり使わないでください。もう社長さんもほんまも、はい、もうありがとうございます。ほんまケンさんはフィンガービジョンよりうまくお花をつかめるのか。いや、ちゃんと見ろ。いやいや、見えてんの。見ろよ。見えてんの、ほんまに。感覚ある。感覚あります。もうちょい、もっといける。もうちょい上。ああ。何これ。ああ。花すごい、はい、これただですね、はい、ちょっと花が傷んでます。あ、一方フィンガービジョンはよく見るとですね、はい、持ち直してるんですよ。チャレンジしてピュッと、あ、ほんまや、滑った、滑った、もう一回ギュッと、あ、そうです、そうです、はぁ、一度滑っても、はい、もう一回持ち直す、持ち直すと、なるほど、ということをやってます。滑って持ち直すか、滑ったら滑り取るか、そうそうそう、それはもう完全僕の上を行ってますよ、ね、上行ってます。ということでこの対決はフィンガービジョンの勝利。